後ろだぞ、メタリックファイター。会社みんな後ろって教えてあげて、後ろだよ、後ろだよ。さあ、繰り越し淡々とバルーンが狙っているメタリックファイター、相手は後ろだ。これは突然の星、バルーンの穴だ。2016スタートいたします。皆さんこんにちは、ロボットプロレス北京の風です。いや、たくさんの方お集まりいただきまして本当にありがとうございます。我々ロボットプロレス北京の風と申しまして、二足歩行のロボットたちによる皆さん大好きなプロレスの試合をお届けしております。まずはですね、皆さんにご挨拶したいよということでやってきましたのは、このロボットプロレス北京の風のロボットレスラー、流血仮面です。レインメーカーポーズを決めてますけどね、何のつもりなんでしょうか。いやー、どうもどうもって何にも褒めてないからね、勘違いしないように。はい、我々ですね、この二足歩行のロボットたちで、プロレスの試合をお見せしているんですけども、このロボットたちどういった形で動いているのかというと、この流血仮面、洋服を着ているんですけども、腕なんかにこう見えますね、ターボモーターという非常に強力な、あの変な動きしないでくれるかな、流血仮面、ね、ターボモーターという非常に強力なモーターを全身に約20個ぐらい、この流血仮面だと22個ターボモーターを組み合わせてボディを作っています。それをコンピューターで制御して動いているんですね。ここで前列のお友達にお願いがあります。ロボットレスラーたちの体のこのターボモーター非常に強力です。もしみんなの手の届く距離につけ、この指が挟まれたりするとみんなの小さな手は怪我をしてしまいます。なのでロボットレスラーには手を触れない、ロボットには手を触れない、お約束できるお友達は、はーい、はい、どうもありがとう。ね、これからロボットレスラーたちのハードな、試合が繰り広げられますけども、その時は皆さん大きな声で応援よろしくお願いします。ねえ、流血仮面、本当にたくさんのお客さん来てくれて本当に嬉しいよね。ん、どうしたのさ、うん、うん、え、このたくさんのお客さんに今日は俺のいいところを見せてやるんだ。あ、ごめん、言ってなかったね。ね、今日この後の試合が、ね、2試合があるんだけど、第1試合がブルーサンダー対流れゴールド、第2試合がメタリックファイター対クマトロ、この2試合を組んでるんで、流血仮面の試合はないです。あー、倒れた、ごめん、組むの忘れてた。でもね、あの、こんなたくさんのお客さん、またいつかどこかで流血仮面の試合見ることがあったら、あの、応援してあげてください。というわけでね、あの、流血仮面出番はこれでおしまいです。どうもありがとうね。さあ、素敵な前説は流血仮面でした。どうもありがとう。おー、どうってなってますけどね。さあ、それでは皆様、大変長らくお待たせいたしました、ロボットプロレスデキングマザー28イベントフェア東京2016スタート。さあ、第1試合お送りいたします。この後すぐに第2試合に入ります。この後すぐに第2試合前説に登場してくれた流血仮面、青
最高峰の流血仮面ですね。皆さんの右手側、このコースのリはメタリックファイター。さあなぜかこのリングの中央を陣取ってるピンクのクマ、このお隣はクマ太郎です。